が行こうか。ありがとう。とか言ってるけど聞こえないと思う。多分空中から来い。日本語がここにこれ攻撃と同じ。これ攻撃と左からこれ攻撃。右から足がちょっと今人を通ってます。加担しています。子供が来た。大声来た。自転車で通ってます。自転車で通ってます。車が一台来ました。止まりました。もしてというのが来た。
見えないね。直してないのにスルスル出てきました。足ぐる打つ追い攻撃。のところにちんとまして始まりまして、ちんが頭にすごい頭に当たってこっちから来るの。足を引っ掛けられました。頭に当たるわ。こんなの初めて聞いた。前なかった。すごいな。頭ガンガンくる。少し緩くなってやった。すごい攻撃されるから。疲れた。また暑くなってきた。
ると飛び出するが一人と少し遅れ飛びつけるから自分の後ろに行ってると少し遅れ頭の後ろに行ってる障害物につけるって言って人来たからだね。足音攻撃の人が来ました。黄色い服を着て電信号があります。前から女の人が足音攻撃。足音攻撃、車を来ました。苦しいわ。後ろに乗ってるってよくなったから障害物に来てんのに音が卵がこっちに当てるっていう車が来て眩しくされました。あそこも来るな、あそこもめっちゃ綺麗だ。こうなってちょっと上で疲れたから楽な苦しい。少しでケネディラン行こうか。何か歩いてきてここ来るんだよね。この角ここはね
かに下から車がちょうど来て、苦しい。すごいこの広がった。揺らされる。普通に歩けない。苦しくされてるし。狭い世界にいるってことだなって。自分の見える範囲のあっちはあんな感じ。あそこに見せる。あっちは綺麗。あっち行きたくないね。でもあっち行っても変なの。あっち行きたくない。ちょうど人が来てこれ黄色い色の後ちょうど
なかったね。ここはこうなんかね、こっちからトントンしない。こっちのなんか微妙なところだね。あ、ちょっと待って。あ、そう、2機飛んでる。生きと飛んでくれて食器をこう生きてる。この建物が右にあって、そこから食器をこう生きてるから、あそこでよくやられた。苦しくなるわ、これは。どうしようもなく苦しくなる。後ろを見る。後ろで深呼吸をして、あれから自転車来た。いや、左、こっちからも来た、右からも来たよ。今左から自転車の攻撃を来てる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 、自転車の攻撃。あそこに黒い車。私、ちょうど前から車が出てきました。白い車が全開で行く車が落ちてくれてました。車椅子をしてます。
ちを見る。後ろ見ながら、前はものすごいな。ずっと前からしてもわっとしてる。もわっとしたのが来てる。すげえ。もわっとしたのがすごいんだろうね。すっげえ。うわーってきますね。車の攻撃がすげえ。というかすぐそこまで来てる。考えられなくなる。そう、これ攻撃されたら後ろに青い空があるとかっていうのも忘れてしまうんだけど、そういうこと体と同時に頭の中もやられてるのと、後ろからこういう攻撃。そうでもその頭もやられてることで、頭自体はやられてるんだけど、頭の中もやられてる。前から広くなったで出てきてるな、攻撃者。赤いもんな、赤くないのかな。ガタガタ音攻撃してますよ。すぐ止まったところから出てくる。止まったところですぐ向かいにいるから、さっきの攻撃が頭の後ろになってないと思ったけど、だから恐ろしいことになってると思うんですけど、最初に偶然入ってやめてきた。前から来る気がして、来ます。来るって
ってる状態でまた来た。攻撃によって苦しんで後ろ見て青ぞこが助ける子が見ながら合ってるわ。まだ走ってる。まだマジにまた男ができた。左の後ろから自転車の攻撃進めなくなる。っていうのはすごい男が自転車が飛ってなってるっていう、それで電なんですけど、落ちするんですけど、自転車が聞くっていうのは意識してるっていうのは、これがみんなが思って今の状況が関係あるのかどうかわからないけど、あるのかね。どうなんだろうね。今の私には全く判断がつかない。
しよ。あそこの後ろに全然悪かったな。考えてるのかもしれない。一日歩いてる攻撃者来たけどね。あ、急に熱くされてるんだ。あ、もう見えないわ。全部この道通るから、そうじゃない道を通ってもいいのかもしれない。何時か左から建物から声なく音楽だか少し青いの見えてる。これで息がする。この苦しい状態で歌声ずな苦しいのかもしれない。後ろが守ってる。息が入れた口の中に働きと思ってます。こうやってやめるだと思います。ガタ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 自転車も来て、自転車も攻撃。あらねえ。あっちよ。あっち行ってる方がいいね。電動のような何で駆動してるのかわかんないけど、高齢の人が亡くなってるそうなんだ。苦しいよ。後ろ見て少し
車からで歩くのに前見てるだけになって窓落としてる。集団来てる。